新しくできる JR 松山駅の西口です。もうかなり工事が進んできていて、コンコースの部分を覗いてみると天井には大きな丸い構造物も取り付けられています。いや、いよいよ最終段階というところですね。今の駅舎のベースが完成した昭和28年9月28日から実に71年、今月全面的に生まれ変わる JR 松山駅です。駅を中心とした全長 2.4 キロの区間での高架工事は仕上げの段階です。高架になって生まれ変わる松山の新たなランドマーク。これまでと変わるのが、改札です。新しい駅の中央改札と南改札には合わせて5台の自動改札機を設置。旧国鉄時代から駅員の手作業だった改札の風景が一変します。四国で初となるウォークインタイプの有人改札も登場し、より快適な環境で利用客に対応できるといいます。内装面では県産の杉やヒノキを使った天井に、トイレの壁には砥部焼のタイル、愛媛らしさが随所に散りばめられています。また線路を高架に切り替えることで8カ所の踏切が廃止に。ここは狭いので子供連れてると危ないので、やっぱり上になってくれた方が安全なのかなと思ってみたりはするんですけど。なるほど。駅周辺の混雑解消にも期待がかかります。そして新しい松山駅の目玉、商業エリアの段々通り。松山で人気のコーヒー専門店や中華料理店など17店舗が駅の開業に合わせて順次オープン予定です。そのうちの一つが、松山市石井地区にあるおにぎりの専門店、つつみです。でっかいポスターが、はい、ありますね。はい、貼らせていただきました。開店に向けた作業を進めるのは入社1年目の石川店長。これが出来上がった状態のイメージ図になります、はい、ここがストックアウトしまして、はい、ここから取っていく、私たちが取ってご提供するという形になります、はい、でこの奥が調理場ですね、はいはい、でここがカウンターになるのでイートインスペースになります。まだ着工してそんなに経っていないので、今多分半分くらい、9月の半ばにできる予定なので、はい、出来上がった店の様子はまだ見れてないです。戦いです、これからですね、はい。紀北町産の米とスタッフ手作りの具材が評判の包み。駅構内での開店に向けとっておきのプランを用意していました。 JR でのその限定のおにぎりを作るっていうのを今考えておりまして、はい、なのでここにはないものが JR にはありますよっていう。それがこちら、手作りの塩麹に漬け込んで焼き上げた愛媛産真鯛のおにぎりです。これをほぐすのかそのまま乗せるのかとか、いろいろ鯛の皮を目立たせるのか身を見せた方がいいのかとか、やっぱり見栄えとかも大事なんで。県外から訪れる人に愛媛の魅力をおにぎりでどう伝えるか、ギリギリまで迷おうかなと思ってますJR の方ですと、やっぱりいろんな方がその観光であったりとかで来られるので、その
観光の方でも愛媛 の, その松山を地元と思っていただけるようにお帰りなさいと言ってらっしゃいって言えるようなお店にしたいなっていうのを今目標にして。1日に1万1600人が利用する松山の玄関口にして交通の要所でもある松山駅。新しい駅舎への期待が高まる一方で、あまり変わってないねっていう声は聞きます。まだ更地で、はい、うん、お店とかが増えてこないとやっぱりね、なんか期待値がないとね、なかなか人は動いてくれないんじゃないかなと思うので。駅周辺で整備が順調に進んでいるとは言えない状況です。松山市が広場を整備する西口付近のエリア、今年3月デザイン案が公開されましたが、これまで駅や高架化のための資材置き場として使われていたため、実際の工事はこれからです。今これ舗装をかけてるんですけど、その準備ということで歩行者が通れるように、はい、整備しています。でこれを29日までに仕上げて、西口からの歩行者の動線を確保しようとしております。はい、市は西口の南北をつなぐ歩道に加え、今年度中にタクシーや一般車が乗り入れる臨時の乗降場を作るなど、駅を利用する人の利便性を確保しながら段階的に整備を進める方針です。市道の駅西南北線というやつなんですけれども、この供用をですね、来年の11月ぐらいめどに供与します。でそうなるとやっとこの西側の広場の整備にかかれると。建物もあったりしますので、ちょっと若干時間はかかりますけど、まあ、極力早く。また旧車両基地跡地に整備を目指す情報文化交流拠点について、市は従来想定していた2000席程度の劇場型ホールの他に、経済団体などから提言や要望があった5000人規模のアリーナや中小規模のホールなどの可能性について再検討しています。今年度末の基本計画策定を目指していますが、完成時期は未定です。そして今月5日愛媛県の中村知事を訪ねた松山市の野志市長。松山駅東口周辺に計画中のバスタについて、新宿のようないわゆる箱型でなく平面型とする案を示したほか、駅周辺を含む中心市街地のまちづくりビジョンを説明しました。手元にも資料あるんですけどね、これを皆さんにちょっとご説明するのはちょっと民間の方との調整もありますので、いつどのようにご説明することができるかまた考えていきたいというふうに思っております。松山の新たな顔として、まちづくりの中核を担う施設の一つとなる JR 松山駅。すごい嬉しいです。嬉しい、はあ、綺麗になるから。ちっちゃい時から JR は使ったりとかしてたので、まあ、南予の方から出てきたりするときに、なのでその松山駅もすごい利用させてもらってたので、変わるのはすごく楽しみです。観光で来る人としては駅がなんか新しいとテンションが上がるので、なんか楽しみだなって思います。次回来るとき新しくなることでたくさんもっと人が増えると思います。楽しみにしてます。将来へのビジョンが未だ見えてこない中、未来に向けた松山の街づくりが大きな節目を迎えます。